こんにちは、ナビゲーターの彩香です。いつもご視聴いただきありがとうございます。さて、夢の中で妊娠したり、妊娠した人物が出てきたりするときに、夢診断では様々なあなたの深層心理を伝えてくれていると言われています。そして夢の中のシンボルや登場人物や状況によってもそれぞれに意味があります。今回は生命が宿り育む過程を夢の中で経験する妊娠の夢にはどのような深層心理があるのかご紹介いたします。それでは行きましょう。夢占い、妊娠の夢に秘められた7つのメッセージ。自分が妊娠する夢。あなたが女性で妊娠する夢を見た場合を夢診断していくと、近いうちに何かいいことが起きる暗示です。それと同時に自分の潜在意識が発揮され、大成功を得られる幸運の時期の到来を教えてくれています。仕事、お金、恋愛ともに恵まれた時期であることを暗示しているので、未来に向けた準備を進めていくようにとお知らせしてくれているのです。何か新しいことを始めようとしている時期に見たのなら、勉強やその準備もはかどることや、目指している方向が正しいことを肯定してくれています。他者が妊娠する夢。自分以外の誰かが妊娠する夢を夢診断していくと、何か目指していたり目標に向かって努力している時に見た場合は、目標まであと一歩のところで体調を崩すという暗示の夢です。体調管理には気をつけましょう。また自分の周りの人の理解や協力などの力添えで、あなたの能力が発揮され才能が活かせる場に恵まれることも意味していますので、周囲の人への感謝は忘れずに過ごしましょう。妊娠したのが自分の知り合いなら、その夢の中で妊娠した人のアドバイスに耳を傾けるといいでしょう。死産する夢。夢の中で出産して、その出産が死産だった場合、すごく不安になるかもしれませんが、命に関わる何かが起きるとか、実際に死産する予知夢ではなく、あなたにとって不必要なものや、あなたにとって邪魔なものが生産されることを意味しています。それと注意する点は、ラッキーチャンスを逃す可能性を示唆しているので、注意深く物事を観察しましょう。また、現在抱えている山積みになっている問題が解決され、生産される意味でもありますので、吉夢です。問題が解決に向かっているので頑張りましょう、と背中を押してくれているのです。双子や三つ子などの多くの赤ちゃんを妊娠する夢。赤ちゃんの数が多いほど、あなたの前にたくさんの選択肢が用意されていることを意味します。可能性が広がっていることや、ワクワクできるような期待感、喜びにつながることを暗示しています。しかし、選択肢の多さは迷いやあなたの欲張りな気持ちにつながる恐れがあるので、あなたにとって負担になることがあるかもしれません。そのような事態に備えて欲を出しすぎないように注意してください。望まない妊娠の夢。嫌いな人の子を妊娠したりと、望まない妊娠をした夢を夢診断すると、あなた自身の中に悩みやトラブルがあるだけではなく、運気も下がっていくことを意味します。新しい何かを始めようとしていたり、転職、引っ越しを考えている時にこの夢を見た場合は、今は時期ではないので冷静に考え直しましょう。妊娠して臨月の状態の夢。現在の悩みや心労、ストレス、忍耐を必要とする状態などの大きな負担が新たな環境への準備期間であることを教えてくれています。同時に運気が急上昇していくので、新たな出会いによって大きな進展の可能性を含んでいます。その新しい瞬間に向けて、心身ともに鍛え、豊かな心で過ごせるように実行していきましょう。また努力は必ず報われるという暗示があるので、守りに入らずに行動しましょう。男性が妊娠する夢。
現実には起こらないことですが、急激に事態が好転し、お金に関することでラッキーがあるという幸運の吉夢です。仕事面に関しては新しい仕事に結びついたりと、喜ばしいことが今後起きるというお知らせです。あなたが男性で自分が夢の中で妊娠した場合には、仕事の成功を意味します。予想もつかなかったり、現実では想像もできないような幸運が訪れることを教えてくれています。チャンスが訪れる前触れなので、現実の行動を積極的にしてみてください。はい、この話題を最後まで見てくれてありがとうございました。私もたまに見ることあります。しかもつい最近は臨月の夢でした。結構妊娠の夢って見る人多いと思うんですけど、でもね、男性が見るっていうのは私の身近ではあまり聞いたことないんで、もしね、これを見てる男性の方で妊娠の夢を見たことがあるよっていう方は、ぜひ教えてください。さて、あなたはこの話題をどう思いましたか？なるほど、そうだったのかと思った方は、ぜひグッド評価をお願いします。また、あなたの気持ちをコメントしてくれたり、チャンネル登録をしていただけると、今後の励みになりますので、ぜひ、ナビゲーター彩香の応援よろしくお願いします。それでは、本日もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。